じゃあいきなりなんですけど、どちら様ですか？俺は元ボディーカーニバルっていうダンスチームの、プレイヤーで、ダンスプレイヤーで、今京都ビーバークルーっていうところでショーケース出たりとか、でダブルダッチはもう10年前、もうそんなもんですね。ちょうど自分らの代の頃にも教えてたわ。僕らのですか？飛びの頃にも僕代じゃない、自分らの学校の10個ぐらい上の子にもってことですか？10年前やな。8から10な、なんで仏大とその関係があったんですか？俺には直接関係なくて、その時こっちとか他のつながりがこっちですこっちあっちの人からのオファーの方、でその陽さんがその教えに行くときに一緒に教えに行きませんかっていうことで。いや、教えてたってわけじゃないんですよ。一緒にやってたって感じですか？僕は教えてた。僕は教えてたよ。知らんのかもしれないけど、普通にフロアとか教えたよ。そうそのアクロのフロア系を教えてたりしてたんですか？いや、なんか俺はパフォーマーだからな。パフォーマーとして観点が全然なんていうんやろ、まだまだ育ってない時ってまあそんな変わらんけど、昔のダブルダッチって今とどれぐらい変わるっけ？ダンスが全然入ってへんかったよな。入ってないですね。入ってないし、良かった点もありますけどね。今よりも良かった点ももちろんあるし、今ほどニュースクールじゃなかったからじゃないです。そもそも。だからそういう時代やから、逆になんかすごかったらみたいな感じの動きを提供したりとか。今そのダブルダッチ違うっていう話あったんですけど、なんか今関西とか特になんか縄通さなすぎみたいな言うじゃないですか。それについてどう思います？僕ですか？はい。俺でもなんかちょっと待って、俺のことはもう腑に落ちた。納得しました。今日振りっぱなしじゃない。ほんまや。ほんま。着地させそれはあかんって。怒られる。俺やってたっていうところ止まり。だってボディカーニバル、京都 b ボーイクルーでやってて、昔仏大もやった。へ終わり。でおかしい。で今何してるの？ほんでどうなの？今もう別にいいけど。ほんで何を思った？仏大の人と知り合いなんやっていうのと、そこから知りたかったわけじゃないですけど、あとボディーカーニバルってあれですか？ WeLove とかこの前いまいちな賞したところWeLove に出てはった人と同じとこでやってはったってあれですか？そうですよね、っていうとこを納得しました。ごめんやけど、ほんまにボディカーの賞は手抜きすぎやねん全然僕見たことないですけど。いやもうね、びっくりした俺見た時に。WeLove のやつですか？WeLove のやつむちゃくちゃじゃありませんでした。ちょっとしか見てないですけど、なんか舐めた飴パンツからペッてパンツから飴を出して舐めてペッて観客の方に投げ捨てたりしあったらしいんですけど。そうなん、それ絶対和樹やな。誰か分かってしまう。分かるあたりさすがです性格としては。そうなんや。いやでもダンスとしてなんかすごかったですよ。全然すごいなっていうのを。一人も脱臼しっぱなしだったからな。肩をですか？肘脱臼ってなかなか聞かないようにそのまんま片手で踊ってたらしくて。その一つのショーの間ですか？いや一つっていうかその WeLove の時に。でメンバーも多分半分ぐらいだったんじゃんあれ。そうなんですか？でソロももうごめんなさいって感じだって。ほんまに、逆に謝りたいなぐらいの感じがしたな。それでもだいぶ湧いてませんでした？いやあれはやらんでよかったんちゃうかなと思った。逆に言うとそれで湧いちゃうシーンでもあるってことですね。逆に何を見せていいんかが難しい。そいつら分かってなかったよね、ボディカが。その大会でってことですか？だから割ともう分かりやすいもんだけポンポンポンって置いて終わってる感じだったし、曲も何やろ、俺も分かんねんけどショーケースなめてかかんねんやっぱ。
舐めてかかるんですか？そうバンバン緊張して毎回出てますけど、賞金です。ああそうなんや、まあもう言うて10年かやってる子らやから、まあ、自分のプライドかかってへんもんに関してはもうどうでもいいっていうぐらいの気分で、だからゲストショーケースってもうなおそんな感じなんですか？そうやな。いやゲストって言っても、そのダンサー同士で競い合う文化じゃないゲストショーっていうのは、ほんまにここぞと手を抜くね。もう軽い依頼みたいな感じでぶっちゃけたなこれでもほんまにそうで、まあでも僕そうですよね、なんか逆にこうすごい自分らがそこで戦ってきた場所であるとか、その貴族意識があるところとかに関してはすごいそこに対して敬意を持ってやったりする姿は僕すごい好きなんですよね、ダンサーの。そうだから多分、一般に還元したいって思ってないやつらやから、特に、もう自分らの中でできてれたらいいみたいなことですか？一般に。いや言うて分かってくれへんと思ってるところがある。これやったのに、すごい全然思えへんやろ自分らやってへんしみたいなって感じですか？だからもうそこは開き直ってウィンドミルで終わらそうみたいな気分でも全然普通やけど、なんかそんな気分あるでしょ。でも俺だってありますよ普通にそれのひどい版と思ってくれたけど、あれですよね、新刊の時期にその初心者の勧誘のためにやるけど、この動きちょっと分かりにくいし、ちょっと分かりやすくこういう感じで入れようかとか、あのステップえぐいけどちょっと初心者に見せてもどうしようみたいな。そうやね。そんな感じ。もうええわ何の話します？そうや、ダブルダッチの抜きすぎみたいな、関西は。僕でもなんかトータルで考えた時にそこに向いてる意味がしっかりあるのであれば、俺は別にいいかなと思う。さすがに、まあその限度はあるかもしれんけど、俺アルタビスタとかがそれ言われてたのは全く分からない。いいやん、あれぐらいやったら、まあ、基準をはっきりさせへんことはよくないかもしれないけど、あの程度やったら何の問題もないかなって俺は思う。僕ダブルダッチ始めたんがそのジャパンの 1,2 週間前なんですよ、なんでそのジャパンを一番最初の大会で見て、もうとりあえずすごいなと思って、それが当たり前やって、だから縄抜きすぎとかっていうのがちょっと昔っていうか、その何年か前の人のダブルダッチのやつ見たら、言われてみればちょっと縄抜いててあんまり飛んでないかなっていうのはありますけど、ロープ飛ぶってことが一つの基準になってたとして、その抜いてる時にしてる動きが飛んでる時の動きを、そのよりいいものにできてたりしたら抜いてる意味あるやん、それは俺はすごくいいことだと思う。その昔は飛んでへんかったら逆に見せれるものがないから、そういう文化あったかもしれないけど、今はやっぱりこの身体表現ありアクロバットありで、その構成的な見せ方があって、その中でこうダブルダッチをどう展開していくかっていうのを考えたときに、まあその飛んでるところが逆にすごい合理化される動きにその他の動きがなってるんやったら、それはそれでいいやんって思う。逆に縄通さなあかんみたいな通し方してるところを見ると、すごい寒く見える。そうですね、だから無駄に飛びすぎてるっていうのは運動量あるけど、逆にだからって感覚。評価観点はそこじゃないからな、飛んでるか飛んでないかじゃなくて、どんだけ綺麗に見せれたかってことですよね。綺麗にっていうか、いや評価は縄通してほしいからやろ、評価は縄通してほしい、でも感覚は、確実にパフォーマンスとして変になってるから、無理やり通して無理やり通してどうなるっていうところなんか、馴染んでないのに通してるやん、自分でも思うだよ、むしろ、思うがままにやればいいんじゃない。そう思うがままにやればいいと思うし、一番でも確かに例えばダブルダッチでやってんやったら、そのダブルダッチをしっかり飛んでるパートじゃない、やっぱそこが一番の見せ場になってたとしたら、そこがしっかりしてんやったら前後っていうのはやっぱそこへの最大化で動けばいいかなと思うから、まあなんていうかな、そもそも既成概念もう捨てれるやん、今3人しかいないんやったらさ、それは間違いないですね。いやもうそこはさ、自分がこれが好きっていうのを3人だけやったら共有も早いしさ、やっちゃえば。でもなんか一応チーム作って、その
男子だけで出れへんっていう縛りがない、そのブリナイとか、ゴールドであったり出ようかっていう話になったんですよ、でやり始めるんですけど、もう1回生がくっそ生意気で、いいですねこの話。本当っぽいよ。くっそ生意気で、もう舐められてんねん。舐められてますもう1ヶ月やって初めてまだ1ヶ月ぐらいしか経ってないのに、僕がそのショーの始まり方としてそれはおかしいやろっていうショーの始まり方を言うんですよ。でそれでそれはおかしいやろって言うんですよ。それに対して割となんかやったことない子やったらあそうなんすねみたいなると思うんですけど、なんかその子はほんまに頑固で何ですか何がおかしいんですかみたいなこんな僕みたいな言い方してきて、でそれでもういやだからおかしいからおかしい言うてんねんって言っても、なんかほんじゃ何がいいんすかみたいな言い方して、でそれでだから今それ考えてんねん、そのすぐパンパン出てこうへんわみたいな話をしたんですよ。いやでも自分もそれは悪いわ俺から見て。やっぱり最初泣いとってことですか。いやだからやりたいことがあってやってる頃に対して、おかしいだけで済ますのはおかしい、だから何かがやりたくてダブルダッチを始めてるわけやから、それをなんか自分が持ってる概念で押し倒すというか、押し込むのはどうかと思うけどな。そうですね。だからまあどれぐらい変なのそれは。なんか最初にドンって音があって、それに音に合わせて動こうっていう話をしたんですけど、でも何もその前に音が全くないんですよ、いきなりドンってくるのに合わせようって言うんですけど、ダブルダッチでこうやって手を挙げるじゃないですか、始めるときに合図してください、合図してそこから何秒後に来るとかも分かんないじゃないですか、音が、だからその何も音がない中でそこにいきなり3人で音全員が聞いた瞬間にパッて合わすのは難しいっていう話をまずしてたんです、だからその前に音を入れるか、なんていうんですか、そこを切ってその次から音を入れて始めようみたいなことを言ってたんですよ、でもむずないでしょみたいな。その一発目の動きは何？一発目の動きはみんなで後ろ向いてるとこから前を振り返ってポーズ決めようかみたいな感じだったんですけど、やっぱ尺はワンカウントワンか2ないぐらいです。2あったらいけるよ。いけます？1やったらしんどいわ。もう1がはめ音やったらしんどいけど2やったらいける。もうなんか、タッタッタッタンみたいな感じで来るんですよ、それがもう1から2ないぐらいやって、その時の僕はもう難しいと思ったわけですよ、3人合わせるのが。どんどん挑戦していいや、そんなん。いやだからむずいことをレベル下げてさ、なんかその人がやりたいこと潰していくっていうのはなんか誰のためでもなくなっていって、まあやっぱでもそうやし、あるいはじゃあどこかなっていうのを、なんていうかな、それ難しいやんおかしいやんって言われてる側はおかしいってこと分かってへんのにおかしいやんで抑えられてしまったら、なんでやねんってなるやん、やっぱり。そんな絶対なるやん、なるやんか絶対、いやだから相手のそういう、気持ち的なところを考えて、やっぱりやったね一回、いや一緒にやってみてこんなにやって無理やって無理ちゃう、じゃあこうしよっかとかっていう、やっぱりトライして何かな、トライして何かなっていうプロセスがやっぱ重要になってくるから、多分その子は、音がないところにバンって反応できてることがすごいんじゃねって思ったわけやろ。でそこに BGM みたいなちょっとこう呼吸を測れるようなものがあったら意味がないってことやったの。そこまで考えてないか分かんないですけど、で自分の場合は、練習コストの割に見返りが少なすぎるぞっていうのが言いたかったわけやろ。一番最初にめっちゃ練習しなあかんのに、その振り向くだけかいみたいな状態だったから、そんな大したことないっていうことみたいな、だからそういうことを先に言わんと、理由を先に言わないと伝わらんと伝わらんし、どっちに落とすんかも別に自由やけど、だからほんまに理由言わんままに否定だけされたらもう何にも勇気なくすからね、でしかもこっちの常識それはおかしいやんっていうのは、やっぱ常識ってやっぱさ、生きてきた環境も違うし、生い立ちも違うわけやん、だからなんでこれが分からんねんっていうのはすごいちょっと短絡的な発想でチーム崩壊させた、だからそんなんいっぱい今までありましたもんね。
多分僕らじゃなくて、大学生チーム見ててね、だから今ヨークにさ、例えばまだ喋り足りてへんのに、帰れよっつって帰れなんでやねんってなるやん。でも理由は言います。帰れっつったら泣きながら帰ります。絶対イライラする。それは間違いない。仲良くてイライラして終わるだけやって。イライラしますよ。でもその理由を言う隙を与えずに理由を言わないで、まあね、そういうの言われてましたよね。これちょっといい話になってきましたね。じゃあほんまね、これいろんな大学生とか言いたいです。これは何ですか。その人が出してきた意見を、お前それは違うやろとか、それはセンスが信じられへんとか、じゃあどういうところがセンスとして信じられないとか。いやそもそもセンスって何やと思ってる？僕ですか？いや僕はだからその感覚です。僕はセンスって何？センスですか。センス、お前のセンスが信じられんっていうのは、センスないわとか言うやん。なんか自分の持ってるものっていうかイメージなん自分のイメージって感じですか。一応俺なりの結論は選択してきたもの。そうそうですねって言いたくないけど、それはそうや思いますわ。だから選択してきたものと今選択することや、だから俺が例えばさっきコーヒー飲んだのにまたコーヒー買ってるやんでも1回目は食べ俺やのに2回目は普通の濃いめのコーヒーやんっていうのが多分俺のコーヒーセンスやねんそうですよね。ダサってコーヒーについてるセンス結局何を見てどういう選択をするようになってるのかっていうのがその感性でありセンスである。感覚。そうだから結局悪いとかじゃない気はすんねんけど、チームでやるんやったらその時にどうやって解決するかっていうのをちゃんと見つけとかんとあかんな。どうすんの？最近なんかそれで今はなんかちょっと僕実習あったりとかで全然チームの活動できてないんですけど、その時はとりあえず1回話し合いましたね。何について？なんか僕のやりたいことを、でもやりたいこと同士だったら並列するでしょ。なんでそうなんで、やりたいこと同士だと並列しちゃって、もうこうバチーって喧嘩になっちゃうんで、でもう僕は僕の納得いく範囲やったら何も言わんことにしたんですよ。こだわらないってこと？もう細かいところに。いや絶対にここはそのいいものを見せていく上でこれじゃないとって思うもんがあれば言いますし、でもそれ以外でなんかその後輩が出したものになんか100点満点じゃなくても、なんか80点ぐらいでも、いいかなっていうふうに自分が思ったら、とりあえずそれを聞いてそれを作って、その後でいい、泳がすっていう感じか。とりあえずそいつにバンバン出させようと思ったんですよ。じゃあすごいアイディアマンやな、その1回。すごい年下やったらバンバン出てくるっていうのはそうなんですよ。そうなんですよ。すごいバンバン出てきてもうビビるんですよ。そうなんかしたいんや、いろいろ。多分すごいいいよ。それはその気持ちは組んだんじゃない、なかなか出ないから本来。それで抑圧してないからそこ、だから出せてんやと思うし、これはいい環境としても考えられる。なんか自分がいい結果を生んでるっていうことにもなるから、生意気やからこそ、その子が自由に出してもらえてるわけだから、例えば DUT やったらそうは言ってないと思うし、だからその上下関係がしっかりしてるんやったら上が絶対的にしっかりしてなあかんけど、やけどその上がしっかりしてへんのか知ってんのか知らんけど緩くやってんやったら下がしっかりすんのは当然やから、そうもうバカ先輩って言われてるかもしれんからさ、陰では知らんでそれはもう自分ミッキーみたいな見てやってるぐらいなめられてもしゃあない。ミッキー好きなんですよ僕。
サクッと刺されたんで、もうやっぱり自分でやっぱりやるとこやっていかないと、やっぱもうやってるだけで賞味おもんないんで、もうこれはもう僕が引退するまでに部員を15人。いやいいねんけど、もうちょっといけると思うねん。いや15人集めようと思ったらミスったらやっぱ5人とかちゃうかな、まあ、やっぱそうじゃなくても気持ちは大きく15人集めれる人は俺30人集めれると思う。20人。消極的やん。30以降に各学年10人ずつおったらほら30やん。それぐらいやって初めて2チームずつおって切磋琢磨できてっていう環境でしょ。そうですね。基本的には30いきましょう。言ったらはーとか言うのは情けない。いや30いきましょう。いや誘わんといてくれ。30いきますよ。僕はそこを水感出されてもうちょっと厳しいんで行くんで、お願いとかをちょっといろんな人に協力要請、出すかもしれませんが、いやそうやね、ほんまなんかその断られたら嫌やなとか賛同してもらえたら嫌やなって考えてる時間もまずもったいないから、もうほんまにそのやりたいことを目的ベースでしっかり進めていく、これでいきましょう。じゃあ30ですね。30